どうもこんばんは。大分から来ましたカーカスライダーと言います。よろしくお願いします。それではハナフックという曲とクイペンスという曲を続けてやりますので聴いてください。どうもありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとギターがおかしいんだよね。ですね、ここでライブの明日ですね、博多のベイサイドプレイスというところ、おしゃれなところあるんですけどね、あそこで僕たち明日朝の10時半からやるんで、どんたく見に行かれる方は通りすがりでもいいのでちょっと見てください。僕たちカーカスグライダーと言います。はい、カーカスグライダーと言います。コーパスグライダーじゃないんで。ですね、あと5月の20日土曜日に黒崎というところのマーカスというところでそうです、黒崎北九州なんですけど出ますのでよろしくお願いします。はい、僕たち5月5日で22になりますね。ありがとうございます。それじゃあ前にも出るようになります。
じゃあナパーミダーブという曲をやります。じゃあメロディーという曲。メロディー。ですね、僕たち今日3本デモテープとか持ってきてますんで、よかったら帰りに買って帰ってください。そうだ、いや8本ずつ持ってきたんですよね。東京のバンドと、福岡のボルチフォビア、この人ボルチフォビアのドラムの平田さんというんですけど、あと札幌のバンドと3種類テープ今日持ってきてるんで、皆さん買ってください。ボックスセットとかもありますので。じゃあ「カガーキー」という曲やります。やめ、次。じゃあもう一回、すみません、もう一回いきます。さあ行きましょう。じゃあ「トゥルーブルー」という曲をやります。
3曲ですのでやります。じゃあフラットという曲をやります。間違えました。じゃあもうあと2曲です。NFCB という曲をやります。ありがとうございます。それでは最後です。今日はどうもありがとうございました。